鹿児島県奄美大島の、出身なんですが、権野さんは実はね、沖縄民謡の師範の先生をね、されておりまして、で、もともとはね、大学生の時からバンドをされてましたんで、ギタリスト歴の方が長いという経歴でございますが、この難しい奄美民謡のこの旋律にギターを乗せるのが非常に得意な方でございまして、今日はそれを聞きに来たっていうお客さんいらっしゃるので、どう乗せるんだろうギターをっていうのを期待されてる方がこちらの方ですごく興味がおありということで、後藤さんのギターテクニックをご披露いただきたいと思います。はい、それでは皆さんが奄美民謡といえば大好きな曲「生きるなかな節」という一曲がねございます。はい、これは奄美でも今小学校でもね教えられてる歌なんですね。昔は方言禁止世代だったんですよね。私の、両親がそうですね、方言をあまり喋るなと言われてた世代ですが、今となればこの学校で方言を喋りなさい、そしてこういう島唄を歌いなさいというふうに教育がね田舎でも変わってまいりました。で、奄美民謡クラブみたいなのもね今たくさんできてるそうですね。その中でもみんながちっちゃい子供たちが歌っている曲です。生きるにゃかな節という曲をね聴いてください。
胸の